去到美国职棒道奇队拍球的日本球星大谷翔平，礼拜和守护者比赛时阵，讲出这季第46期红木朗唔拿绿病个人高一季上届好的纪录，而且这46期红木朗46个投走率的成绩，也正做大联盟有史以来头一个。伫这场道奇甲守护者战局中，大谷翔平伫5局下半球把拉攻出去，攻出右外野，1分全垒打。It's fair and gone. 大谷当场小停落来，小看一个卡林球飞过全垒打壁，才真欢喜开始跑垒。46 for Shohei Ohtani. 大谷这球唔拿攻出球速116.7英里，飞行距离450英尺好成绩，也咧变家己2021年伫天赛队所创下的单季攻出46支全垒打纪录。虽然第3局伫一垒进前，互投手牵制出球，挑战盗垒失败，也毋过攻出40支全垒打加46摆盗垒成功，已经创下大联盟纪录，而且离50个目标更加进一步。そうですね、あんまり意識はしないようにはもちろんしているので、それよりは自分のいい感覚の打席を増やしたいなと思ってますし、走塁ではいけるときにしっかり進塁できれば、それが盗塁じゃなかったとしても、タッチアップだとしてもしっかりとその進塁する意識は持ちたいなと思ってます。大谷伫比赛了后讲，家己只是专心比赛，希望替球队赢球。比赛攻出全垒打了后，个人团队气势就有起来。最终道奇以4-0拍败守护者，赢得这场比赛，并且伫系列战以2胜1败取得领先。全大联盟例行赛敢若剩大约12拍的赛程，大谷是创造更加多惊奇，球迷拢伫等待。港视新闻张惠敏编译。